そくせえなと思って。じゃあさっきの友達が一番面白かったよ。犬やられ方だね。何？いい説思いついた。買い物歌歌ってっていうとさ、昔だったら見出しだからもう歌ってみてって言ったら定番の曲だから心の中で言うじゃん。今星野源ルーちゃんを歌うって本家じゃなくてそうです。オチの受験生に優しい話じゃん。オチがない。いいよ。もうめっちゃもういらないならあげたらいいじゃん。見せたるだけ見せたれ。見せたらもうやばくなるですよ。シャツでさ、おお、見ないよ。ルーちゃん静かに。何をやってるの？あ、これクマ？違う。そう、チップ出るじゃないでしょ。いや、クマみたいだよこの。これだよ。これだよ。それ光るからだよ。あ、おとなしく。なんかビビってる。じゃあ投げてほしいね。投げたらやばいかな。やばい。もうあとあれなんかおやつあげて。